ここの警告文、実は一部追記があるんですよね。何が増えたかはパート1のこの警告文のところ見比べてみるとわかると思いますよ。あれ？バグっちゃった。なんでこの時点でウェブカメでアメちゃんが出てるんだい？せっかくだから拡大しておこう。陰謀論レベル3、マイクロチップにご用心。今日も京都で陰謀論の話をしちゃおうかな。ちょっとね、陰謀論レベル5がエンドのために見たいんで陰謀論を進めてます。私ちょっと怖いんだ。陰謀論の話ばっかりしているうちに私も向こう側に行くんじゃないかって。げへ、そんなに心配しなくてもいいから。それに向こう側もそれはそれで幸せかもしれないし。次は陰謀論の中でも特に好きなマイクロチップの話をしようかな。ワクチン注射したらチップを入れられた。よく都市伝説の話をする芸能人がいるじゃない。あの人がさ、共演者からマイクロチップ入れましたよねって言われた時に、それは絶対言っちゃいけないことなんですって大真面目にブチ切れた話があるんだよね。それを見てマイクロチップに興味を持ったの。あの真実っぽさは話したくなったね。技術はどんどん発展していくから、いずれはマイクロチップで人間が管理されるかも。ジェル版は言えよお前。ジェル版は言わないときなんか本当飛ばしてるよな。生まれたときに埋められたチップによって操作されていく市民たち。むしろチップ入れてさ、あの個人情報管理しっかりしてほしいぐらいだよな。脳波をコントロールされて市民は偉い人たちに操られるまま。もしかしたらそのチップはもうあなたの腕の中に。腕か。アルミホイル巻かなきゃ。いるよな。どっからこの話したの？あなたが悪いことをした瞬間、ボタン一つで遠隔殺人。そんな技術があるわけないから安心してね。ボン。ってなったら怖い。今はね。ホラーかな、この配信は。コメント読み読み。どこからこんな話をしたの？え、何？サクリ入れられてる？お前さでは政府からの資格だな。ディストピアだ。あ、ベロ、ベロンかわいい。偉い人にとってはディストピアがユートピアだよ。視点って面白いよね。一理ある。助けて。今、私の腕に埋め込まれたチップによって体が勝手にツイートしちゃってます。わー。チップなんか埋め込まれなくても私の意思が私のものって保証はないんだよね。切手でペロリ。変性意識？乖離状態？なんだか自分が自分じゃない感じ。体は地上にあるのに意識だけ宇宙に飛んでいくような。さっきブッダとすれ違ったよ。いや、ブッダは立川にいるでしょ。つまりお前立川に行ったんだな。陰謀論レベル4、真理に触れたよ。なんか幻覚見ているうちに私全部分かってきちゃったかも。宇宙の全てが分かってきたよ。そうか、オタクと配信者と私はこんなに簡単な関係なんだ。ははは。みんなにこのことを教えてあげないとね。配信。ジェルマンは、みんなはアカシックレコードって知っているかな？目がやばいよ。ジェルマンはジェルマンは、自称、想念、感情、その全てが記録されている概念だね。私ね、この前触れちゃったんだ。真理に。マリかもしれない。マリちゃんに触れたのかも。頂点ちゃん？すべてが分かっちゃった。ねえ、これから起こる真実がどんなに残酷でも、天使があなたのそばにいることだけは忘れないでね。よーく見たらさ、シャリンガンとかなってないかな。みんな、好きだよ。世界の果て、到達したんだね。神回、コメントを確認。世界の果て？それが絶望なのか革命なのかは、君がその目で確かめるんだよ。確かめてみろ。到達したんだね。そうだよ。みんなの一つ上で待っているよ。頂点。一つ上の男だったら、某クリニックにいると思うよ。いいね、陰謀論。これ以上話すことは何にもないよ。だってあとは、もう終点へと向かっていくだけだから。なんか、頭の奥で電子音がするんだ。ピッ、ピッ、ピッ、ピッって。そうか。ピッって、そういうことだったんだ。もう一度、切手で、
これで陰謀論レベル5のネタが。ストレス120である必要もあるっぽいね。全部理解しました。ダウンローデット。全部です。インターネットエンジェルが全てを解決してあげます。アカシックレコードに接続して全てわかったよ。この世の問題は全て私がどうにかする。世界中の人間を救って本物の天使になります。原罪って知ってる？アダムとエヴァが犯した最初の罪のことだね。私たち人類はその罪を継承しながら生まれる。つまり人間は生まれながらにして罪人なんだ。罪は償わないといけないよね。でもこの世界の人たちはどうだろう。自分たちが罪を背負っていることすら忘れて毎日くだらない争いや営みに夢中なんだよ。そんなこと神は許さないよ。そろそろ人は神によって分からされるんだ。その罪の重さをね。超天ちゃん、天使以上の超神ちゃんになっちゃう。よーし、新月の放送行くぞー。ジェルバンは今日お話しするのは陰謀論じゃなくてね。え、陰謀論カテゴリーなのに。あ、そしてコメント読まない配信だ真実だよ。あー、また輪廻眼になった。よくネットで真実マンっていう揶揄あるじゃない。ネットのデマや陰謀説を鵜呑みにする人に対して。それはまあそうだと思うよ。インターネットなんかに真実はないんだもの最近大丈夫って。じゃあ本当のことはどこにあるでしょう。そう、宇宙。正確にはこの宇宙を創造した存在、上位存在とか神と呼ばれし者。彼らの話によるとね、やっぱり世界は滅びるみたい当たり前だよね。だって人間界はこんなにも醜い口かわいい。本物の女になってきたな近いうちにまず大地が起こって大地震が起こるよ。それに連動して火山が噴火する。海が荒れる。おい、ちょっとやめろよ。火山の話は実際にさあったからさ、この前。パニックになった愚かな人間たちは自分たちだけでも助かろうとうんぬんかんぬ。でも次の戦争は収まることはないよ。人が作り出した罪の結晶、核があるからね。人が生んだ大きすぎる罪によって人は滅亡する。みんな怖いかな。仕方ないな。来たるべき週末まで天使がそばにいてあげるよ。そうか、土曜日までいてくれるってことか週末違いだ。これで終わりなのか。もう焦点焦点いってるから。直接ゲームオーバーになるわけじゃないのか。あ、でも配信が終わった後にっていうパターンもあるからね。私は天使だから、もしかしたらみんなを救えるかもしれない。信仰を強く行うんだ。無垢な祈りこそがあなたたちの罪を洗い流す唯一の手段だから、信仰しろ。祈りだけは忘れないでね。信仰しろ。ピンも祈ることを忘れずにね。信仰しろ。アメちゃんはもう祈らないけど、だって両手が塞がると配信できないじゃない。そしてこの状態でさらに魔法の切手。後半から魔法の切手で陰謀論のネタが入ってきたからまあ幻覚を見すぎでそれを真理と思い込んじゃったんだな。お、またどこかの施設。一回あのマンションみたいな時あったしね。あ、ゲーセン？え？なんだ？人生最高。今なら何でもできる。世界は虹でできている。この部屋ってこんなに七色に輝いていたんだね。世界ってこんな美しいんだ。今まで私何も分かってなかったんだ。恥ずかしいや。分かった、ピー。私ようやく全部分かったよ。インターネットの幻覚世界を何度も行き来しているうちに原初の使命を思い出したんだ。おや、私インターネットのみんなを救いたい。孤独な私を救ってくれたインターネット、今度は私が救済してあげるんだ。アメちゃんね、神様に会ったの。お、おう。私は天使だからチャネリングに成功したんだ。ああ、画面がやばくなってきてる。このカオスとしたインターネットを救えるのは超天ちゃんの存在しかいないって。私やるよ。大丈夫、何も怖くないよ。だって私には神様もピも言ってくれるから。インターネットに光を。もう少し、もう少しでみんなを救ってあげられるからね。ふーん、新しい配信ネタ、虚無。どうなってる顔。あら、顔は普通だな。なでなで。夜に進む。で、配信で。あ、カテゴリーは選べない。あー、あー。天使から世界へ。聞こえているかな？聞こえているでしょう。部屋がすごいことになってる。教祖の部屋じゃん。ワクワクしてきた。ごめんね、頂点ちゃん。今まで気づかなかった。この衣装かっこいいな
あわわわわ、祭りだ祭りだ祭りだ、スレから飛んできた。信じてるよ、信仰ってことですか。もうじきこの世界は終わってしまう。この配信ページがバンされるって意味で終わるってことかな。変なこと言ってても顔がいい。そこは確かだな。神ゴッドになったよ。いつもより輝いてるね、いろんな意味で。お母さんが見てる。心配しないで、あなたたちは絶対導くから。狂ってて萌えだ。キャラ付けだったら面白いけど本気だからな、頂点ちゃんは。ちょっとこの画面目にくるね。今までの幻覚モードとかお薬モードとかまだ大丈夫だったけども、あの体調にもよるのかな。寝不足とかの時にこの画面見ちゃいけないな。今までで一番いい。本当に何でもやる。ん、今何でもって。私真実に触れてるんだ。会社いらない。頂点ちゃんに救ってもらいたい。もう現実なんて嫌だよ。救いをください。お救いを。おお、私も連れて行って。滅んでほしいやつばっかり。この世界ってもういいかな。助かりたい。心配しない。みんなどうしたの。本当だよ。まあここまで洗脳できるさ、そういう力があるってのは、まあある意味すごいよな、頂点ちゃん。ねえ、なんで人間は醜く争ってしまうと思う。わかんない、バカだから、愚かな生き物だから。目がな、頂点ちゃん、この半目のような。そうだね、人が増えすぎたからだよね。インターネットもそうだったよね。オタクだらけで楽しい日陰だったのに。じゃあここで救済するために減らそうってことで、みんなで集団でボンするのか。人類の選別が始まる。スマホで人が増えて喧嘩ばっかりになっちゃった。仕方ないよね。でもどうしたらいいんだろう。人間を減らせばいいんだよ。うわじゃあまずお手本として、頂点ちゃんがまず減るねって言って自ら立つのか。練炭買ってきたよとか。人口がもし 10% くらいになったらさ、戦争もできないよね。ピンフになるよね。タンヤオかもしれないぞ。通位層になるかもしれないよね。計画はすでに立ててあるから集まるだけだよ。みんなおいで。やはり集団自殺。うわー、もうテロのようなもんだよ。世界が平和でありますように。止めてあげて。 P どうなっちゃったの。逃げたのかな、それとももうやられて物理的にチップ状になったのか。私でもできるかな。俺もやるぞ。私たちを導いて。もう完全に洗脳されてる。あ、背景が変わった。やるぞ。あらー、逆に狂気。みんな仲良し。真理に触れるには幼すぎましたね。よし、エンド一つ回収。あと7つ。